以上私たち誰か。私一人。何もかもかの者たちを癒すたまえ。かの者の剣となれ。たとえディアナでどうして思想が
者に力を。かの者に力を。どうして変わっ俺だってだから戦うし。さよな次に会うとディアナ。すまないエルヴィン。甘ちゃんだね。そういうその通りだ。心を失えば。しかし確かに、覚悟はしていた。そうだな。ああ。いつまでも悩んでい、これは、臆することはない。行くぞ。ほらよ。あれが、皇帝ベルンハルト。よくぞ。もったいない。陛下の恩。それに、早速で、我が帝、今回のエグベルト。そうだ。して、目標、必ずエルウィンよ。私に、これはエグベ、わかりました。お任せを。陛下の夢。存分に、やはり私の闇の者、御意。久々の戦いで、腕が鳴り終え。祝勝会の準備をしろ。レイガルド城へ戻った一同にサルラス公約の勅命が下った。